私ジン・アスカ、お父さんはジン仮面ファラオ、そして私は仮面天使ロゼッタなんだ。このことはうちのお母さんにも秘密。辛いこともあるけどジン・アスカ頑張ります。すいません、旗沢不動産から紹介されてきたんですけど。はい。部屋を見せてもらいに。島村亮さんね。はい、伺ってますわ。さあどうぞお入りになって。はい、お邪魔します。引っ越しの手伝い。何それ。え、いや、あの美大行ってる中学の時の先輩がね、引っ越しするって言うからその手伝いに。うん。男。うん。あ、いや、ちょ、何その目。違うってば。恋人とか彼とか そういうんじゃないんだから、ちょっと変な誤解しないでよ。何ムキになってんの。まだ何にも聞いてないよ。耳赤くなってるよ。嘘。そんなんじゃないんだってば。本当にお待たせいたしました。いいな、緑。恋してる緑って素敵だよ。そういうこと大声で言うな、恥ずかしいやつ。今日はありがとな。おかげで助かったよ。いいえ、どういたしまして。なんかさ、こうしてるとさ、しこさんみてえだな。何言っちゃってんの。なんで私と先輩がそのしこなんて。あ、お前、腹減ったろ。そば食いにか、そばな。そば。あたし、焼肉がいい。そばなんて。お引越しお疲れ様、りょうくん。りょうくん？お嬢さん、ここは6時過ぎたら女の子はお断りなの。悪いんだけど、今日は帰ってもらえるかしら。じゃあ。あのおばさん、あんなんがいるなんて聞いてなかったよ。もう。あ、おいしい。はい、とっても。そう、よかった。あ、そういえばまだ皆さんに紹介しなかったわよね。こちらが今日から4号室に入ることになった亮君。島村亮です、よろしく。で、そちらが写真部で1号室の山本君。空手部で2号室の片桐君。おっす。そして陸上部で3号室の富永君。よろしく。さあ、今日は亮君の歓迎会と山本君の別れ会だもの。
乾杯しましょう。乾杯。お別れ会って山本さんここ出てくんですか？なんか残念だな、せっかくお知り合いになれたと思ったのに。順番が来たんですよ。え？順番？君が入ってきて満室になったから。一人増えれば一人減る、そういうことです。はい。食事のあと私の部屋に来てくれる？はい。絵描くんですか？ええ、美大生のりょうくんにはとても恥ずかしくて見せられないけど。いやいや、見せてくださいよ。見たい？はい、ぜひ。じゃあ服を脱いで。は？私の描く絵は若い男の裸、そしてその絵はこれから描く。いただくわ、たっぷりいただくわ。どう先輩、新生活のご感想は？ああ、まあまあだね。どうしたの先輩、顔色悪いよ。それになんかやつれたみたい。大丈夫？そうか。ああ疲れてんのかもな。悪いけど先帰らせてもらうよ。ちょ、先輩！それって新しい生活に慣れてないだけなんじゃない？それほど心配することないと思うよ。もう、明日香ったら分かってないわね。何？急によそよそしくなったって、それかなり危ないわよ。
また夏美は新しい女とかできたんじゃないの？あ、いや、だって別に私先輩の女じゃないし、ただ先輩妙に釣れちゃったからちょっと心配になっただけで。私やっぱ行ってくる。こうしてる緑って素敵だよ。すいません、どなたかいらっしゃいませんか？何かご用？あら、あなた涼くんの彼女ね。いや、彼女とか全然そういうんじゃないんですよ、全然。あ、ところで先輩、あ、じゃなくて島村さんは？今出かけてるわ。すぐに戻ると思うけど。あ、じゃあちょっと待たせてもらってもいいですか？ええ、どうぞ。うわー、変わった部屋。あ、すいません、あの変わった部屋って言っても、あの変とか派手とか趣味が悪いとかそういうんじゃなくて、あのあなた面白いのね。なんていう名前？あ、緑です。藤崎緑です。そう、緑さんっておっしゃるの。私はさつき、よろしくね。こちらこそ。それね、みんな亡くなった主人の家なの。これ全員ですか？数が多いんでびっくりしたでしょ。はい、すいません。どういうわけか、結婚する人する人みんな死んじゃうの。こういうの下げ間っていうのかしら。嘘だって、これいつの写真よ。でもそのうち気づいたの。何もいちいち結婚しなくたって若い男さえいればいいんだって。はあ、先輩もう見た？涼くんの裸。え？綺麗よ、涼くんの体。先輩をどうしたんですか？私が何百年もこの美貌を保っていられるのは若くて可愛い坊やたちのおかげ。いるんですね、先輩。さつきさん。先輩。ロジェスタ、ロジェスタ。先輩しっかりしてよ。あは、片桐さんが。あは、神永さん。ほんと困ったお嬢ちゃんね。見られてしまったらしょうがないわ。片桐くん、富永くん、その子あなたたちにあげるわ。好きになさい。あら、やだ、来ないで。危ないじゃない、そんなの。だと思ってなめんじゃないわよ。
よね。でも、りょうくんは渡さないわよ。ダメ！私の大事な餌よ。さあ、そこをおどき。あんたなんかに渡さない。そんなおもちゃで渡してやろうっていうの？どうやらやっと薬が効いてきたようね。薬？これまでだよ。何者？私が相手よ。こしゃくな。
男、私の男たちは？ロゼッタ、サーフィン！河原で寝てたんだよね、私。ねえ、本当にそれまでの記憶ないの？うん、それがさ、なんかアスカに助けられたような気がすんだけど。え、何言ってんのよ。なんで私が出てくるわけ？ねえ。そっか、そうだよね。アスカを助けることはあっても、アスカに助けられることなんかまだありえないよね。ねえねえ誰のおかげで助かったと思ってんのよ。ザードホーム。とかやったら驚くんだろうけどな。もう待ってよ。付き合ったばかりの頃にくれたピアス、見る時も外さず、いつもつけているよ。それだけでそばにいる、そんな気になれるから、夏が来る出会ったすか。